ハロー皆さん、どうも、パワープロ2018ペナント編阪神タイガース日本一物語、続きやっていきたいと思います。じゃあね、いつも通りデマプレイ、チャンスになると俺がプレイしていくんで、皆さんよろしくお願いいたします。先発はですね、これどうしましょうかね。これマジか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 、調子上がんな。なんやみんな、どうした。まあメッセンジャーでいいか。うん、ちょっとメッセンジャーぶっちゃけもうあかん。いや、まだいける、まだいける、まだエースメッセンジャー、俺は信頼しとると、まだ信用しとると。で、今回はちょっと球場がクソ狭いんで、高山使ってもいいんじゃないですかと思う。うわ、もうこれ、控えよ。坂本も使うかしゃあないな、これ。え、惜しい。うわー、控えメンバー、マジひどい。なんや、お前ら、ほんまに自分ら、ひどいな、マジでな。調子整えとかんかい、ほんま。センター、近本でいいです。な、センター、中谷かな。よし。よし、このオーダーでやっていきましょう。頼むぜ。おっと、あ、ライトはマルテやな。よしよしよし。相手も、あれやな、調子はあまりよろしくない。こっちは調子がいい選手、おるからな。なんとかなるわ、スタメンには。はー、地方球場、市民球場、やっていきましょう。クソ狭いんで、打てばホームランになりそうではあるが、それその実力が俺にはないかもしれんからな。右のメッセンジャー、この両投手の先発が発表されています。さあ、間もなく試合開始となります。だ、おい、イチワリーズ大山、いつの間にお前そうか、大山、ここはマジかよ。このバントや、バントやろ、こんな。ここでバントせんやつはキチガイです。片岡ですわ。はい、真ん中に来よったな。まあええわ。ナイスメーデン、ナイスメーデン、ナイスメーデン。高速スライダー、あれはね、日本人は振りませんからね、あんな。ナイスセン。これはうー、サード三塁ランナー原口、ゴロゴ、うん、無理かな。あー、MP ノーパワー。いやー、もう浅村パワーあるんで狙いますわ。ボ、球遅いな球が逆に遅すぎる。マックスにしてこれかい。おっそ、こいつ逆にタイミング取りづらいよ、こんなもん。しょうもない。頼むで、ほんま。おっしゃ、マルテで回ってきた。これはお前打たんとおかしいぞ、こいつ。あー、どうなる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 。ファッキュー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 、かえれかえれ。こいつほんま大山じゃないわ、うん、大谷から何をな聞いてきよったんやろな、ほんまに。エロいことしか聞いてないんじゃん、むしろな。日本でおすすめの AV 女優を教えてたから、そういうな、それ的なことや、ほんま。下のことしか考えてないんちゃうんけ、あいつ。ミセリみたいに日本に観光しに来ただけか、あいつは。おっしゃ、素晴らしい、大山。何してんのこれ。やばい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 、空き違い、空き違い、空き違いや。あたおかや、あたおか出ました、うん、これはもう完全に僕ですね、僕の責任です、申し訳ない。4回の表が終わって、あーあーああ、そらそうなるわな、俺があんなクソみたいなミスしたら。もうええわ、みんな好き勝手やっても、これ操作せんわ。 CP のピッチャーも勝手に変えてくれ。全速149、伸びある。素晴らしい、近本、これグッチでも取れんやろ。よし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 。さあ、しばき回したろか、秋吉よ、いきます。うわー、うわ、ちごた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 、ちゃうねん。これは合わせて合わせて、うまいぞ今のミートの合わせ方、すごい素晴らしい。なんか今ミートがね、シュッて動いたわ今、親指、自分でも分かった
今のちょっとみんな巻き戻し見てくれ。シュッとね、なんかミートカーソル動いたから最後うまいな。今の親指がねピューって動いたわ。ほんまに華麗なるミートさばき。ミートさばきではないけど、これは坂本さん狙ってええと思ったがもう追い込まれた。え、はぁ、あ、取ってこれで3アウトチェンジ。さあリプレイです。タイガースチャンスをものにできません。タイガースここで追いつくことができませんでした。ゴミクソスーパーサイヤ人モード来ちゃう。点取られた。谷川か。ああ、終了や。そらそうよ、ターニングポイントほんまかす。オフにしたろうかオフにしたろうか思いつついつもオフにせんのよな俺。ほんまにゴミだろこれ。誰が考えたんやろな、このターニングポイントとかいうクソゴミ。ほんまゴミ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 、あかんわ。目の前にほんまターニングポイントおったらほんまな、どつくわ俺マジで。しばきますよ間違いなくな、目の前にそういうやつおったら。ほんまにクソみたいな要素やなこれ。いらんわ全然楽しない。もうターニングポイント誰が得すんねんこんな。実力関係ねえよもうスーパーサイヤ人モードとかになったらよ。お前誰でも打てるわあんな、もうアホちゃうかほんま。惨敗ちゃうかな。打ってはロサリオ仕事してるね。ロサリオの次ゴミで、いつも思うねんけどね、原口かえんで別にいいんよな。ダイソーとかも別に出さ、こう代打やしな。北条がなんか代打で出てきてよ。なんでキャッチャー、なんかキャッチャー変えられやすいよねこれ。まあでもフル出場させるわけにはいかんからな、守備の面考えて。だから俺原口はちょっとフル出場にマークしせずに梅ちゃんにねフル出場丸ぼっちにつけてんのよ。マークつけとんやけど、ついに谷川が失点したか。飯田も元気に失点しとうわ。あかんわこれ飯田。去年の面影全くないなこれ。しかしお前谷川2失点しただけで防御率 1.06 とかに爆上がりやん。 0.00 だったのにな。マジかよ。そんなまあイニングは投げてないからな、ちょっとでも失点しちゃうと、一気に爆上がり。それが中継ぎです。さあ神宮、もうここはね、ガルシア、アッキャマンかな。アッキャマン行こう。で、みんな調子あかんな、これ。また。ちょ、坂本休ませたいんよな。ただ、北条もな、もう。これ、木浪あげよっかな。ただ、木浪の枠って誰になってるっちゅうことやけど、大山丸手の誰か下げて、高山のこの3人のうちの誰かを下げて、ちょ、木浪を、上げるっていうのはありなんですけど。あーサード糸ちゃんも調子あかんか。ほんなら大山、大山やな。坂本マルテだけちょっと、中谷に変えます。で俊太はスタメンで OK でしょう。これでやっていきたい。まあ守備はなー、ほんまにめちゃ鉄壁なんですけど。金子千尋か、マジかこれ。で、先発秋山なんで、秋山の時は私操作したくないんでやめときますね。で、桑原とかドリス、ここらの中継ぎもあれやな。あんま操作せんでは。とりあえず、こう、飯田かな。前、前日登板してるんで出番ないかもしれんけど。ロサリオ、いや、ロサリオ任すわ。シュンタかな、久しぶりに。シュンタ2割に乗せてあげたいんで、シュンタ操作していきましょう、今回ね。ちょっと1割7分8厘はひどいわ。8000ポイントで取っとんねん、こっちは。明治神宮野球場です。東京ヤクルトスワローズ対阪神タイガース。8回戦の模様をお送りしてまいります。スワローズの先発は、静かなエース、金子千尋。静かなエースでも心は乙メンタルです。はい、それが金子チーチ。頼むで。大山ほんま今なりに変えるん全然ありやな。もう今なり上げてええと思う俺。
うわー、オリックス対オリックスやん。マジかこれ。うまし、素晴らしい俊太のうまい芸術的なバッティング、イチローみたいやな。追加点のチャンスを迎えました。ワンアウトランナー一塁二塁という場面で後藤、まあ、バントしてな次のバッターに回すっていうのもありやけど、やはりメンタルはガラスですね。ガラスのエース、それが金子千尋。そんなん言うたらこれですからな、もうろくなことないわ。クソすぎ。相手をディスらないようにいきましょう。ナイス秋山、ええぞ。大山塁に出とる。うん、タイミング取りやすいな、ほんま金子は。スプリット、あんなスプリットあんか。はい、これまた、うわグッチの守備範囲か、うまい。守備はこのままで OK でしょう。シンタは回ってきたか。一発ディフェンスポイント。さあ次の投球、打ちました。ゲッツーだけはいらんのよな。ゲッツーな、お前三振したらほんま意味ないで。これうわー、何も言わんかったんよな俺、何も言わんかったんよな。完全試合目前とか何も言わんかったのにな。くっそあがんかったか。木山ほんまでもめちゃめちゃええピッチングしてくれたなお前。俊太マジひどすぎ。これひいき選手やけどこれはひどいわ。ちょっともう秋山打たれたんで変えますか。これね、変えます。秋山お疲れ。うん、完全試合いけたな。岩崎、島本行かせますわ。もう完封なんてどうでもいいです。完全試合をね私目指してたんで、それでああなったんやからもう帰るわ。あっきゃまお疲れです。マルテサードか、ほんならちょっとマルテファーストにしようで。さあ、でもこれあかんな、うん、ああこれサード全員ゴミや。守備マルテが一番マシ。マジか。ナイス、くっそ完全試合な、惜しかった。あれでも四死球出してたんかな、うん、フォアボール出してたら意味ないな。いやーごめん秋山、ちょっと完封はな、うん、もう俺はええわと思って、そこはもうそこはええわと思って変えたんやけど、まあ、リアルでやったらお前完封させたれよと、うん、言われる可能性がめちゃくちゃ高いんですけども、私はねそういうのは別にこだわってないんで、ね、数字ですよやっぱピッチャーはね。完封の数字じゃない、うん、防御率、もう防御率が全てだと思ってるんで。見栄えがなやっぱ良くないと、防御率は。秋山は今季もなんと無傷の7勝目。なんか去年のメッセンジャーみたいなペースやな。去年のメッセンジャーもエグかったし、浅村仕事するな、坂本も仕事するな、ロサリオ仕事する、中谷仕事する、糸ちゃんがホームラン。元気がなかったのは俺だけ、あかんわ。いやーほんま俺がこれ操作せん方がマジでいいんちゃう。これな見てくれよこの CP がな、うん、いきなりなんか俺がさ注目プレイしだしたら元気になんねんで、これマジでおかしないか。あー四死球3か、なノーヒットノーラン目前だったってことか。完全試合じゃなくてで、島本はナイスピッチ。いや島本も能力結構上がってるんでね、いいですよ。島本も全然若手じゃないんでね、このペースでやってもらいたいですね。こういう感じで代打本塁打、素晴らしい糸原。さあ誰か金徳つけ、ロサリオ対左投手 D か。オッケー、これで左投手の時にさらに使いやすくなった。まあでも俺左投手相手でもロサリオ使ってるけどね普通に。
よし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 、これでロサリオがさらに便利になりましたね。使いやすくなりました。ガルシアですね。で今回ちょっと坂本休ませたいんやけど、またショートがあれか。あ、ちょ休ませるわ坂本な。北条にしましょう。で原口も梅ちゃんに変えますね。でウエポンが調子いいけど、ちょっとそのままで。マルテ、俊介、ちょっとマルテでしょ。マルテ変えてエゴシで。よし、今回はこれでいきたいと思います。俊太校長か。ちょっと下位打線がひじぐてか弱いな、これ打線弱いな。3番誰、3番大山にしてみるか。こいつお前どこで打つんやろ。大山どの打順にしたら打つんやろ。で5番にこうですね、北条、俊介、大山、ロサリオ、浅村、浅村、ロサリオ、大山、江越、俊太、梅野でいきます。出番設定で、今回はねピッチャーガルシア選手の登板になると俺がプレイしていく。よろしくお願いいたします。試合開始や。しかしガルシアもあれやな、俺が打たれただけやからな。本来なら防御率はもっと下の方でもええわ。ワイガナ開幕かなんかで打たれたよな、ガルシア初登板っていうサムネのやつ。阪神タイガース9回戦の模様をお送りしてまいります。スワローズの先発は右の星、対するタイガースの先発は左のガルシア。この両投手の投げ合いです。さあ間もなく試合開始となります。さあ守備はもう全然安心あります。北条も守備力は上がってるんで大丈夫です。捕球がなバチクソ低いからな。でも北条なだからライナー性の打球、普通まあどんな打球でもそうか、弾く可能性が。さあ大島、阿部比がついてる大島さん、どこ投げても打たれる気しかしない大島さん。インコース低めストライク。第3球は流し打ち、一塁へ送る、上品な訴求。これでワンアウト。そしてほんまみんなのパワープロもこれ2番中村なんかな、2番中村ってほんま何のこだわりがあってねしてんのやろ、ほんま全くの謎ですよ。打ちました、打球はファースト後方、はい、ロサリオ掴みました。これで2アウト。ランナー、さあ神外人ブロウ、こいつ前年度はゴミだったと思うんですけどね。さあ大山、でも大山ですから、はい、フィールディングスローイングは早い、素晴らしい。三者凡退、無得点に抑えています。素晴らしいスローイング。さあ序盤で楽勝ムード。ただここらの外人はねえぐいんで気ぃつけたいところではあるな。ほんまにバチコーンぶち込まれるからな簡単に。さあこれは梅ちゃん、梅の落下点に入った、はい。さあ次は鉄と山田、ここかお前。5番鉄と山田、山田がな阪神来たところでなポジションないわ、関西人やけどポジションないですわ。さあ北条、素晴らしい、いいフィールディング。さあグッチか、グッチはねちょっとやっぱ欲しいよな。何遍でも言うけどグッチとビッキーちょうだいっていう。今度はもうヤクルトなんてな、見る価値ないわ、グッチとビッキーおらんようになったら。はい、ナイス。さあ、やっち。ナイス。そして働け山か、全然働いてないやん、こいつ。ニートやニート、2割1分、ひどい。まあうちも農家なんだなニートみたいなもんないけど。オーケー、はい、賛成、すだらせい、見事。高橋誰これ全く知らんわ。お、打つ気満々やな、打ち気満々でしゅねー、打ち気満々でしゅねー。はーい、はい、ツーシーム三振、バットアウト。帰れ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 。大島、あ、
2巡目、こっからが勝負ですね。こっからが本当の勝負。同じような配球で抑えてみせますわ。見逃すね君。ナイナイス。おお、次中村。ああ、浅村さん、リプレイ流せ。ビジターやから言うて、お前リプレイ見せろかす。まあ、自分で見たらいい話やけどな、このリプレイ機能ある。さあ残念、そこはシュート。まあセンターにこの人がおったら安心ですね。オキッ。映像ガルツイヤー。さあコーレットターン。さあこれもシュンター、シュンターいきます。はい、そして鉄と山田か。名手か、山田名手とは思わんけどな。はい、さあこれは英語しならシュンスケか。甘い、これはジャストミート、クソ甘いとこ行ったな。おめちゃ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 甘いとこ行きましたわこれ。アホンダラがほんま、いやんな、このんどれがほんましまいたろかな。ええわ、あとちょっと山田来てくれ、うん、個人的な理由でしばきます。 OK。いやち、ここらの安牌打者はね、簡単に打ち取りたいところや。あれを振ってくれるんやもんな。これは振らんのか。はい、これも見逃す。やちさんサンキュー、安牌すぎますわあんた。さあ働け山、ここで働かれたらクソうざいな。さあ守備交代してもいいんちゃうか、そろそろ。ああでも守備いいわ、うん、みんなね守備力そこそこな、平均以上はあると思うんでね。さすがに、さあ外野前進。チェンジャー、三振、三球三振、センキュー。キレッキレやねスライダーが。一番打たれ打ちそうなんはこいつ。まあでもそこはシュンタですからね、シュンタですからね、当然ですよね。うー、帰れ、え、か、え、え、ガルシア帰るんか、マジか。あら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 、うーん、あらあらあら、もう原口しか残ってないからこれ。はいはい、あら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 、もうプロとアマチュアの試合でしたねこれね、相手になってませんわ。あらあらあら、ヤクルトファンが見てないことを祈りのみです。はい、いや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 、さて本日の浅村、本日2ホーマー15到達。浅村も落ちんな、ほんまスランプがない選手、ほんま素晴らしい。調子安定しすぎだろこいつ。まあね、まあ、昨シーズンやっぱね星気味だったから、ちょっと浅村もな、うん、勘に触ってたんやろね。はやっぱ使い続けたら浅村は浅村やな、素晴らしい。いい感じです、ありがとうございます。ガルシア本日4勝1敗、そして浅村は9号、ロサリオが14号、そして浅村10号、おめでとうございます。そして成績見ていきましょう。北条やっぱこれなんですわな、北条一番、北条は神だわ。ああ、やっぱ北条は一番で使うべきですね。そしてロサリオ神落ちません、ロサリオも。
大山もいいですね。エゴシはもう、イトちゃんは代打。うわー、シュンタ、シュンタどうした、シュンタ、シュンタマジあかんやん、シュンタ。いやー、こうシュンタ下げよっかな一回。下げたくないんですわ俺。シュンタ下げると思っとるやつおるかもしれんなこれな。もう守備だけのやつなんていらねえよって思っとるやつおるやろ。そんなん言うけどお前、わし前年度今なりずっと一軍態度をさせとったからな。ほっかほっかでい、ありがとうございます。はい、んじゃあ次回、おっとこれは何ですか、スペ報告は、あ、これはもうロサリオでしょう、まあ、当然ですわ。見てくださいこのえっぐい成績、秋山、おい、おお、寿司、寿司えぐいな、なかなか。うわー、おじさん、サファテおじさん、やべえこれ、なんやこれ、きっしょ。でもうちのドリスの方がきしょいけどな、もっともっときしょいで、うちのドリスの方が。サファで異常っていうね、おかしなことやっとる。はい、んじゃあ次回ね、横浜戦から続きやっていきたいと思います。んじゃまたね、バイバイ。